ここでぐるぐると。これやらなきゃいけないの知らんかったな。なんかすごい複雑な気持ちなんだけど、なんか戦うだとこんなにも楽に進むんやって感じ。今までこうこういうことなんでそんな怖い音楽出すんだよ。音楽までないなんだ。やめて。なんでいきなりそんな一般出るようになっちゃったの。くしゃみまで出た。